梅雨の服装、実は速乾インナーが最強。梅雨こそ速乾インナー。これだけでベタつきできげん。汗をかいてもすぐ乾く素材で、肌触りサラサラで蒸れ知らず。ユニクロのエアリズムやスポーツ用インナー、ポリエステル系の速乾素材がおすすめ。薄着プラス速乾インナーで梅雨のジメジメも快適に。